皆さんこんにちは。スタジオ73の木村です。今回はですね、こちらに FP がございますけども、またテーブルの上にですね、こういったたくさんレンズが並んでおります。所持しているレンズがなんだかんだだんだん増えてきてですね、30本ぐらい今あるんですけども、それを全部 FP で付け替えて楽しく幸せに過ごそうという、そういう動画になっております。今ですね、ニッコール 24mm の F2 っていうのがついてます。ステップアップリングがついちゃってるんですけども、ニッコールですね。24mmF2 ですね。描画はこんな感じなんですけども、このレンズはオールドレンズの中でもどっちかというとシャキッと目にどっちかというと映る、ニュートラルに映る、しっかり映るレンズかなと、個人的には思っております。右の方にですね、だいたいワイドのレンズが並んでて、左の方に行くに従ってだんだん望遠目になっていくんですけども、また一部ちょっとこれ 16mm のレンズなんですけども、アリバイオネットのレンズなんですけど、マウントアダプター付け替えるやつは最後に回して、とりあえず EF マウントでいけるやつを先に行ってみたいと思います。それではですね、次のレンズいきましょう。はい、こちらがですね、スーパータクマ 28mm F3.5 っていうやつですね。結構 28mm というと結構渋めのレンズかなという感じでございますけども、フォーカスリングこういうふうにつけて、若干暗いレンズなんですけども、お買い求めしやすい感じでですね、写りもこういう感じのレンズでございます。はい。そしたら、マニュアルレンズの方で結構最近のレンズですね。はい、こちらはですね、フォクトレンダーじゃなくてカール・ツァイス、ディスタゴン 28mmF2 ですねの Z マウントのものを EF マウントにして、で EF2L のアダプターをつけてます。このレンズは何ですかね、現代的なレンズなんですけども、ある程度温かみがあるというか、そんなレンズかなっていうふうに思っております。またこの金属のね感じもめちゃめちゃ高級感があって、すごくかっこいいなっていうふうに思ってます。オートフォーカスレンズいってみましょう。こちらのレンズがですね、24mmF1.4DGHASF ですね、シルバーのレンズでございます。やっぱり F1.4 なんで24mm でワイドなんですけど、フォーカスを浅めで、遊ぶことができるっていうレンズでございます。フォーカスリングが今ついてるんですけども、フォーカスギアがついてるんですけども、やっぱりねシグマですので、デザインも統一感があってですね、めちゃめちゃかっこいいなっていうふうに思います。またこの 24mmF1.4、28mm っていうのも DGHSM ありますけども、ちょうどいいサイズ感、ちょっと MTF 的にはちょっともうちょっと丸みがある感じなんですけども、このサイズ感と、描写もですねちょうどいい滑らかさというか、シャープなところと、あと滑らかなところとっていうのがバランスよくある感じで、ジンバルにつけるのにとてもいいんじゃないかなっていうふうに思ったりしております。それではですね、そしたらちょっとAPS-C 用のレンズにはなるんですけども、言わずと知れた有名なレンズですね、1835のレンズでございます。開放 F 値がですね、F1.8 っていうところでですね、しかもズームっていうところで、しかも APS-C というところで、ブラックマジックポケットとかにつけてよく使ってる人はまだいるんじゃないかなっていうふうに思いますけども、僕もまだ使ってます。大好きですね。基本はこれで。で、フルフレームで、撮ると、18mm だとこんな感じで蹴られちゃうんですよね。だいたい 1.3 倍ぐらいすると蹴られは取れるんですけど、フルフレームで見ると、28mm でだいたい蹴られがなくなって、35mm でも全然使えるって感じですね。だから28、35だとか24、35みたいな気持ちだったら、フルフレームでも使えますね。周辺は甘ったるくはなるんですけど、解像度的にもですね、くっきりシャープに映る感じで F2 っていうところで明るいっていうところでめちゃめちゃ、まだまだいいレンズかなっていうふうに思います。そしたら 35mm いってみましょうか。
はい、こちらがですね、スーパータクマ 35mm-F2 というレンズでございます。こちらも、フォーカスギアをつけて、いるんですけども、こんな感じのレンズになります。やっぱりね、こうオールドレンズと合わせた時に FP ってめちゃめちゃかっこいい感じが出るなっていうふうに思いますね。また不思議なカメラでございますけども、このね逆は結構来るんですけど、ふわっとねこう来たりするんで。はい、35mm でした。タクマでした。はい、そしたらニッコールの方の 35mm いってみましょうか。こちらになりますね。こちらも F2 でございます。さっきのスーパータクマと比べてですね、こっちの方がやっぱりシャキッとしてるんですよ、全体的に。なのでその逆光の来た時のふわっていうのがだいぶ抑えられている感じがあるレンズでございます。ちなみにですね、35mm ぐらいからこの 1.33 のアナモをつけることができる、アナモアダプターをつけるとこんな感じの描写になるような感じですね。アナモフィックアダプターつけた時って、今 2.8 だった。ちょっとこう絞った方がいいっぽいんですよね。なので、少し絞って、こんな感じのフォーカスが合うような感じです。そしたら 35mm、続きましてもう一回カールツアイスの 1.4 のやついきます。35mm-F1.4 の、これもニコン F マウントの獲物になるんですけども、結構ね 35mm の F1.4 ってなるとサイズ感もでかくてずっしりとくる感じでございます。これもめちゃめちゃかっこいいですね。 35mm っていうフォントでめちゃめちゃかっこいいなっていうふうに思います。そしたら同じくですね、今パンケーキレンズ EF 一眼レフ用のパンケーキレンズが、実は1個所持しておりまして 40mm ですねをつけてみました。はい、こんな感じ。これも結構似合う。やっぱパンケーキレンズ FP のねボディの方もだんだん目立ってくるんで、めちゃめちゃかっこいいんじゃないかなっていうふうに思います。はい、そしたらですね 40mm ですね、ちょっとアングルに入りきらなくなっちゃったんで、拡大しますと、これもね好きな人はめっちゃ好きで、僕はもう一番単焦点で一番好きかぐらいの、レンズなんですけど、もうめちゃめちゃでかいんですけどね、やっぱりなんだろうな、やっぱシャープネスも、すごく高い、解像度も高いしボケも綺麗だしみたいなところでめっちゃかっこいいレンズだなっていうふうに思ってます。いつもやっぱりリッチなね、最近のミラーレスのレンズとかと比べると普通なんかもしれないんですけど、まだまだこれもねめっちゃいい感じで好きでございます。はい、そしたら 40mm までいったんで、今度 50mm いきましょうか。ニッコールですね。これも 50mm-F1.4 っていう、ニコンの、昔のオールドレンズでございます。これもねサイズ感が、小さいレンズでも 50mm っていうところで使いやすい、買いやすいっていうところで F1.4 で明るいっていうところで、すごく使いやすいレンズかなっていうふうに思います。このゴムリングがね中古で買ったんで、ないやつを買ったんですよね、僕はね。ゴムリングがね、どうせフォーカスギアつけるからいいかなと思ってたんですけど、これもですね、アナモフィックルックを、作ることができるようにセットアップしてまして、アナモをつけると、こんな感じになります。ちょっと斜めてる、やっぱねちょっと絞って撮った方がいいっぽいですね。縦横で解像度落ちてる感じの、描写になります。ちょっと甘くなりますね、やっぱりね、この SLR マジックは。はい、これもね一回りねちっちゃいんですけど、結構有名なんじゃないですかね、このレンズはね。僕も昔 TikTok でこのレンズを紹介する回で紹介したことがある気がするんですけども、スーパータクマですねの 55-1.8 ってですね、何種類かあって、オートタクマとか 1.4 とかありますけれども、さっき 1.4 って言っちゃった気がしましたけど、これは 55-1.8 でした。やっぱりこうふわーっとねくるので、これが本当にめちゃめちゃ逆光とかにすると虹が出ちゃったりねしますので、そういう意味ですごい楽しいレンズかなっていうふうに思います。55mm でした。
したらですね、今 EF マウントでとりあえずマウントアダプター変えるのめんどくさいから言ってますけども、MD マウント、ライカ M マウント等々後で、あとアリバイオネットマウントですね、紹介しますので、また後半もお楽しみという感じなんですけども、これが、フォクトレンダー 50mmF1.4 でございます。まあ、やっぱこれ自撮りしてるんでね、鏡越しでしかちょっとできないんですけど、赤い方だと少しこう丸みもあってね、味わい深いレンズなんじゃないかなっていうふうに思います。ちょっと絞るとシャキッとしてくるんじゃないですかね。これもね、はい、オクトレンダーでね、もうセット揃ってますので、50まで揃ってるのかな。はい、そしたらですね、55までいったから次も 85mm になっちゃうのかな。オールドレンズがやっぱ多いんですけど、ていうかオールドレンズ以外もズームレンズとかあったりするんですけど、省いてます。はい、これが 85mm。ニコール 85mmF2 でございます。はい、まあ、形がね他のやつと大体揃ってるので、オールドレンズセットを組むなら結構やっぱりニコールは作りやすいんじゃないかなっていうふうに思ったりします。でこれも穴もアダプターつけましょうか。はい、穴もフィックアダプターをつけるとこんな感じの描写になります。やっぱりね、絞ってちょっと 2.8 ぐらいまで絞って、そうしないとフォーカスがこれもう全然ね、穴もアダプター全然フォーカスが来てるのか来てないのか分かんないぐらいになりますね。こんな感じの、なります。そしたら、これもねかなり古いレンズなんですけど、スーパータクマーの方のセットですね。結構コントラスト下がり気味な感じもありますけども、これが、アサヒオプトオートタクマーの 85mm の 1.8 になります。でこれガラスがですね傷つきやすいので、コーティングがまだ昔のやつ弱いんで、これだけはフロントにですねフィルターをつけてます。スーパータクマーはセットで組んで、まあそんなめちゃめちゃ使ってるわけじゃなくて、たまにしか使わないんですけど、フォーカスギアもね全部ついてます。こんな感じのレンズでございます。望遠の方に一旦行っちゃいますけども、スーパータクマーの 135mm つけてみます。はい、もうねギリギリ顔のアップみたいになるんですけど、もう望遠になってきてるから、もう鏡のスタイルで良かったなって思いますよね。こんな感じの 135mm の F3.5 っていうレンズでございます。ぐるっと一周してみます。すごく久しぶりにつけるんですけど、はい、これはですね200の F4 ですね。はい、こんな感じのレンズでございます。結構長く見えると思いますけど、結構長いですね。でも望遠の 200mm ですから、 200mm のレンズとしてはものすごくコンパクトな感じで、めっちゃいいんじゃないかっていうふうに思います。はい、そしたらですね、こちらの、12120アンジェニュのズーム、これも 16mm カメラ用のフィルムカメラ用のレンズなんですけども、こちらをつけてみたいと思います。F2.2 ですね。12120F2.2 になります。ちょっと絞りますか。でフルフレームで撮るとご覧の通りこんな感じで、なんていうんですか、めちゃめちゃこう、なんていうんですかね、もう望遠鏡かなみたいになってるんですけども、まあ、FPL とかだとねクロップ確かいじれるはずだから 2.9 倍のクロップ
ぐらいにすると、ちょうどいい感じになります。ちょっと見切れてますけど一周してみます。じゃあビジュアル的にね、めちゃめちゃかっこいいんじゃないかっていうふうに思います。こんな感じです。ちなみにクロップしたらこんな感じの写りになります。16ミリっぽい感じが出て、渋い感じでかっこいいんじゃないかなと思います。ちなみにこれはですね、アリバイオネットマウントというものにございます。ここに EF、アリバイオネットの方がフランジバック短いんで、EF、アリバイオネットを EF にするこういうアダプターつけて、運用していって、たまに、楽しみで使ってるみたいな感じですね。はい、よし。50-100の F2 ですね。F1.8 ですね。サイズ感的にはね、全然 FP より全然でかいんで、フルフレームのレンズかなみたいになるかなっていうふうに思いますけども。そういえば、これ APS-C の用のレンズなんですけども、ちょこっと周辺来てるかなっていうのも思いますけど、フルフレームでも結構使えちゃう感じがありますね。はい、いい感じだな。いい感じですね。ボケの感じもこう、ブリージングきますけど、もうやっぱり単焦点っぽい感じがなんかするなと思いますね。はい、50-100でございました。はい、それではですね、まずマウントを変えましょう。マウントを変えて、残りのレンズの方に行きたいと思うんですけども、EF-L を変更しましてですね、ライカ M に変更しましょう。これはマウントアダプターウースってやつのね、こういう箱に入ってるマウントアダプターなんですけど、でライカをつけます。こちらのレンズはですね、ライカの 35mm F2 のズミクロンっていうやつです。はい、ライカの中では比較的買いやすい値段設定のレンズかなと思いますけども、かっこいいな。ビジュアル的にはめちゃめちゃかっこいいと。で、写り的にもですね、写り的にもやっぱりめちゃめちゃかっこいいですね。さすがですね。めちゃめちゃかっこいいですね。こんな感じのライカでございました。はい、ライカ M もう一個ありまして、いきなり望遠になるんですけども、はい、いきなり望遠になるんですけども、ライカめっちゃいいな。ライカのズミルックス 75mm F1.4 というものになります。ぐるっとしてみましょうか。これね、フードがね、こうつくんですよね。ワンタッチでフードがこう出てくるんですけど、描写的にはこういう感じの、感じになります。あんまりこれライカ高いからあんまりこう持ち出さないんですけど、改めてつけてみるとね、もちろんこうかっこいいですし、写りもね、なんかやっぱり、リッチな感じにしてすごくキレもあってめっちゃいいなっていうふうに思います。はい、じゃあライカ M マウントでございました。はい、オールドレンズってライカ M に1回変えると全部一眼レフ用のやつもいけるみたいな、バランスいいところにライカ M があるみたいな話があってですね、それを MD ミノルタ MD ライカ M とライカ M とライカ L を切り替えられる感じで今2個つけたんですけども、ミノルタ MD とあと FD があるんですよね。ミノルタ6コールつけます。はい、ミノルタ6コール 58mmF1.4 っていうレンズになります。
これもねだいぶ渋くてかっこいいんじゃないでしょうか。このシルバーのラインが入っていて、ちょっと薄めのグレーみたいな感じのところで、こう FP のこのごちゃごちゃ感にこうくっつくっていうのがめちゃめちゃかっこいい気がします。そしてですね、映り方的には、だいぶふわっともふっときますね。これ逆光もね結構逆光体制あんま確かないので、ふわっとねきて、幻想的な感じにしてくれるんじゃないかなっていうふうに思います。井の歌ロックホールでした。でロックホールがですね、今度は 135mm も持ってるんですよね。よいしょと、これがミノルタ 135mm の F2.8 っていうものになります。まあこれもねさっきのと一緒でシルバーのラインが入ってて、これはこれでかっこいいんじゃないかなっていうふうに思います。で描画を見てみるとですね、ちなみにこれもレンズフードパシッと出ます。ちょっと 2.8 なんで明るくしますけども、こんな感じの描写になりますね。キヤノンの EF の前のマウントなんですけど、 FD ですね、つけてみます。つけ方がねなかなか難しいんですけど、はい、こちらがですね、キヤノン FD28F2 っていうレンズになります。これはね結構 FD レンズって結構 K35 みたいでかっこいいみたいな感じでよく言われてるレンズだと思います。それで僕も買ってみたんですけども、グリーンのねラインがねこう渋いですよね。でアングル的にもやっぱり FP で使うのにこうめっちゃオールドレンズ FP 合うなってたびたびまた思うんですけども、これが無限がもしかしたら出てないかもしれないですね。無限のフォーカスがここなんですけど、物理的にはこういうやっぱりこう光にもうグローがね来てますね。これはね完全に光に対してもしかしたら曇ってるのかもしれないですけど、めっちゃグローが来てます。リアルミスト状態です。こんなレンズでございます。これがねバイオネットスタイルじゃないちょっと1個前のスタイルなんですげえつけるのめんどくさいんですけど、つけてからあと開放が分かんねえみたいになりやすいやつなんですけど、こうかな、スピゴットスタイルっていうんですか、ここを回すんですよ。ここポジティブロックみたいな、レンズ側にポジティブロックがあるみたいな感じなんですけど、これがですね FG の 50mm F1.4 というものになりますのスピゴットタイプなんでちょっと古いやつ、描写はこんな感じになります。やっぱかっこいいですね。 FD ちょうど甘ったるいみたいな感じですよね。雰囲気ある感じですね、味とか。はい、こんな感じになります。最後の1本になるんですけども、これが M42 2EF マウントに EF to L、 それから M42 と、EF に変えるやつをまたつけまして、今度はですねこれもね結構5000円ぐらいで確か買えるかなっていうオールドレンズとしてはすごく導入しやすくて、他の焦点距離もそんなラインナップしてないから集めに行かない良さがあるフジノンですね。フジノン 55mm1.8 っていうやつです。でこれの描写の特徴が確か何だったんだっけな、ぐるぐるボケなんじゃなくて虹が出るんじゃなくて何だったんだっけな、ちょっと度忘れしちゃったんですけど、こんな感じの描写になります。つけた感じとしては、こういう感じですね。はい、というわけで長くなりましたけども、所持しているズームレンズ以外の、どっちかというとお気に入りのレンズとオールドレンズの紹介でございました。ちょっと気づいた方おられるかもしれないんですけどもですね、ここに SSD をつけてティルターのやつでね新しくつけてみたんですけども、いかがでしょうかね。やっぱりファンの音はだいぶカメラ内蔵マイクだとめちゃめちゃあるなと。ショットガンマイクつければ大丈夫かもしれないけど、カメラのところにマイクあると結構拾う感じがします。はい、
こちらのチャンネルではアート、ライフ、ミュージックのテーマで動画をお送りしております。グッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いいたします。またですね、TikTok とか、ショートの方でもクッキング動画を出しておりますので、そちらもご覧いただきますと幸いに思います。次回ですね、FP のラットができましたので、それを紹介する動画となります。はい、また、実家の方ですね、古民家 DIY をやりたいなと思ってますので、古民家 DIY も、動画にしていきたいなと思ってますので、よろしくお願いいたします。はい、それではまた。